はい、メリちゃんときなこちゃんにね、今からお留守番してもらおうと思います。メリちゃん、ちょっとね、今日雨だから、メリちゃんのね、尿検査私一人でしてもらいに行ってくるから、きなこちゃんとお留守番しててください。出して出して出して。はい、キイちゃんどこかな。あ、きなこちゃんはあちらにいますね。一応二人でお留守番なので、こっちが閉めて、こっちにトイレ一箇所、隅に一箇所あります。なぜかベッドが、ベッドが三つ並んでいて、クレートが二つと、あとコットが一個出てます。じゃあね、お出かけ大好きなので、ここを一瞬でも開けるとね、出るんですよ。こっちに入ろうと思って、こうこんな感じでね、出ちゃうので、私も行くってね。あなたも行くの。みーちゃんお留守番。はい、それではお留守番頑張ってください。行ってきます。じゃあねThank you.
ただいま、いい子にしてた。はい、いい子にしてたの。はい、ただいま。はい、ありがとう、ありがとう。はい、きーちゃん。ありがとうね、留守番。わ、まりちゃん、ダメだよ。キーカン、キノコカン。はい、キーちゃん、ありがとうね。留守番どうもありがとうね。はい、メリちゃんもどうもありがとうね。はい、メリちゃん、検査をしてきました。結果はまた pH9 ありましたね。ただ、尿結晶は全く全然一切なかったので、もう先生としてもちょっとなかなかない現象だということでした。ちょっとでもね、尿結晶があれば抗生剤打つことも一つあったらしいんですけど、本当に全く結晶も何もなくて pH が9なだけっていう感じだったらしいので、取り急ぎですね、過去のデータを里親さんに渡す形で、引き継ぐことになりました。トライアルに行くということで、また生活の環境が変わるので、最初は2週間に1遍ぐらい尿検査をして様子を見てということになるかなと思います。ちょっとね、生活が落ち着いたところで、メルちゃんは、うちで、我が家ではですね、pH が高い位置でちょっとキープっていう形になったんですが、血液反応もないですし、尿結晶も全くないっていう状態が続いているという感じです。そうなのよ、メルちゃん、あなた不思議ちゃんなのよ。はい、ということで7回目ですね。7回尿検査したけれども、メルちゃんがとても不思議な体質だということが分かったという感じで、尿検査はちょっと続いていく形になるかなと思います。不思議だね、めっちゃん。頑張ります。